前と風景が変わってるせいで始まりの町に行くのも一苦労だよ。疲れた。もう歩けない。眠い。ミミがお腹空いてるけこ。待っててたま。すぐに食べ物持ってくるたま。あ、私そんなつもりで行ったわけじゃないのよ。わかってるけこ。僕たちも役に立ちたいたま。ちょっと待っててたま。じゃあ僕もついてってあげるよ。なんか優しくない？みんな。みんなミミが好きなのよ。ミミ、お待たせ結子。すごーい、コーラまである。冷えてない。ちょっと貸して、僕が冷やしてあげる。メラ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 、こっちも焼けたぞ。おめえら便利じゃねえか。ジョー、お前無理して医者にならなくてもいいんだぞ。でも父さんがなれって。父さんは父さんさ、自分の道は自分で見つけるんだ。夢か。オガモン。はあ？見張り代わりよ。そっか、じゃあ任せたぜ。自分の道は自分で見つけるか。ヤマト、君はもう見つけたかい？これが今の始まりの町だ。ひどい。どうしたの、ジョー先輩。今、確か…やっぱり…おい、ジョー！今のもしかして、ハーモニカの音？行ってみましょう。君だったのか。僕はてっきり。始まりの町があんな風になってすっかりやることなくなっちまってな。なあ、タケルとパタモン元気か？うん、元気だよ。タケル君もパタモンも。今はちょっと別行動だけど。そうか、そいつはよかった。ねえ、私たちと一緒に来ない？
ダークマスターズを倒さない限り町は元に戻らないんでしょ。私たちそのために仲間を集めてるの。ダークマスターズを倒す？すごいこと考えるな、お前ら。考えてるだけじゃないよ。もう戦いは始まってるんだ。タケルもパタモンも戦ってるんだよ。タケルもパタモンも。そっか。じゃあ、俺も負けちゃいられねえな。俺も行くぜ。どうもお前たちだけじゃ頼りないからな。なんだと？ところで、君が持ってるそのハーモニカ。あ、俺か？この岸に落ちてたんだ。落ちてた？ちょっと貸して。やっぱりヤマトのだ。え？じゃあこの近くに。でもこの先って。そういや、昨夜スワンボートが沖に出ていくのを見たぜ。てっきりナイトメアソルジャーズの連中がふざけてるのかと思ったけどよ。スワンボート？間違いない、きっとヤマトたちだ。ねえミミ君、仲間も増えたことだし、もう僕とゴマモンがいなくても大丈夫だよね。どういうこと？ジョーさん、どっか行っちゃうの？僕はヤマトを追ってみるよ。じゃあ、私たちみんなで。いや、僕とゴマモンだけで行く。どうして？みんな、自分の道を行こうよ。ミミ君たちは仲間を集める道、大地たちは戦いの道。いや、大地ばかりに戦わせられないよ。僕も戦わなくちゃ。でも僕は強くもないし、足手まといになるかと思ってた。じゃあ。でも僕にしかできないことがあると思うんだ。きっとヤマトも気づいたんだよ。だから僕はヤマトの後を追う。ジョー先輩、行かせてやろうぜ。見かけより骨があるじゃねえかよ。勝手に決めちゃったけど、よかったかな。いいに決まってるじゃないか。ありがとう、ゴマモン。ヤマト、この洞窟、なんだか気持ちが悪いよ。早く出口を探そう。ああ、そうだな。タケルには俺が必要なんだとか言って、本当は俺がタケルを必要としてたんだ。何のこと？タケルに必要とされることで自分の居場所を探してたんだ。だから太一にも腹が立ったんだ。太一にタケルを取られる気がして。どうしたの、ヤマト？俺はダメだ。みんなの仲間なんか戻れない。ダメだよ。8人集まらないとこの世界がダメになっちゃうんだよ。俺なんかいらないんだよ。いてもいなくても同じさ。ヤマト。いて、何するんだ。ヤマトはこの世界にたった一人しかいない。そうでしょ。ヤマトがいなかったら俺はどうしたらいいの。君と出会うためにずっとこの世界で待っていたのに。ガブモン。ヤマトは本当に一人になりたいの？だったら俺はここからいなくなるよ。いや、一人になりたいなんて嘘だ。カッコつけてるだけだ。でも本当は寂しかった。ヤマト。絶対に泣いちゃいけないと思ってた。でも、すごく泣きたかったんだ。一人は嫌だよ。俺がいるでしょ。俺がヤマトを必要とするみたいに。ヤマトも俺を必要としてくれよ。そしたらきっともっと頑張れるから。ガブモン。お前がいてくれる。だから俺はこうしていられるんだ。俺は一人なんかじゃない。ヤマト。仲間もいるし、タケルも、父さんも。母さんだって。洞窟が消えた。ヤマト、見て。
あれはずっとヤマトの周りにまとわりついていたんだよ。気がつかなかった？きっとあれがヤマトの心の中に入り込もうとしていたんだ。違う。一人ぼっちの俺の心がこの闇を引き寄せたんだよ。でもこれからは違うさ。そうだよ。これからも大変かもしれないけど頼むな。任しとけって。もう弱音吐いたりしないからな。いざ俺だけには弱音吐いてもいいことにするよ。そうだな。お前にだけはこっそり弱音吐くことにするよ。おーい、ヤマト！ジョー。ちゃんと会えただろ。会えないなんて言ってないよ。なんだよ。自分の信じる道をひたすら歩いていけば大丈夫だって言い聞かせてきたんだ。そうか。そうだ、これヤマトのハーモニカだろ。ありがとう。カブモン、用意はいいか。おう。ごまもんもお疲れ様。それでこれからどうする？そうだな。ソラさん、ソラちゃん、この声もしかしてタケルくん？行こう。うん。お兄ちゃん、見つからないね。このままじゃ大地たちが。見つけなきゃ、約束したもの、必ずみんなを見つけて戻るって。ソラさん、足元に何か黒いものが這い上がってくるよ。え？あ！ソラ！ソラさん！ソラちゃん！タケル！お兄ちゃん、どこ行ってたの？僕心配したんだよ。ごめんな。これからは勝手にいなくなったりしないよ。約束する。あれ？お兄ちゃん、なんか前と違う。それよりタケル、何があったんだ？中にソラさんが落っこっちゃったんだ。ソラくんが？さっき俺たちが捕らわれていたのと同じ洞窟のようだ。洞窟って何？とにかく助けなきゃ。待てよ。重い。なんだこれ。
ソラさん、何かつぶやいてる。ミニちゃんを探さなければ。ジョー先輩とヤマト、大地を助けないと私たちの世界は終わってしまうんだわ。さっきから同じことをずっとつぶやいているの。ダメ、もっと私がしっかりして大地を助けなきゃ世界がダメになる。ソラ君、君は責任感が強すぎるんだ。ソラ、その思いを捨てろ。この闇の洞窟は心の中の闇が原因だ。その思いって、俺たちのやっていることは義務じゃない。やりたくなかったらやらなくていい。でもやりたかったからここまで来たんだ。やりたくなかったらやらなくていい。ダメよ、私たちがやらなくちゃ。ソラ君、今僕らの前に待ち構えているのは絶望的なことかもしれない。でもそれができる僕たちだからきっとここにいるんだ。それができる私たち、そう思ったら勇気が湧いてくるだろう。それができるから今ここにいる。できるんだ。そうよね、そうなんだよね。ソラ、ビヨムーン、よかった、いつもの空に戻った。ねえ、大地さんが待ってるよ。そうだな、大地のところへ行こう。